はい、それではいいです。もっともっと積み立てをこのためにもつなごてよろしくお願いします。こんなマスコットも女の子を見ながら僕で申し訳ございません。大きな声に切り細に応援をお願いします。カット待って禁止。